行っちゃおうよ。じゃあ行きましょう。今日も行っちゃうんだよ。今日も行っちゃいましょう。きっと行っちゃうはず。行かないっていう選択肢はあるのかい？いやー、行くしかない。行くしかないだろう。行くしかないだろう。行くしかないだろう、ネバーギブアップ。負けるな、ベイビー、ネバーギブアップ、スマップのシングル。オッケー。はい、行こう。行きますよ。はい、行こう。はい。ヒゲ、二人！はい、どうも皆さん見ていただいて、どうも、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ギターの高弘です。はい、ボーカルのカズでございましたよ。はい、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 パパパパパパ。よろしくお願いします。パパパ出た。はい、お願いします。パパパ出た。パパパ出た。パパパ出たね。いつ出たんだって話になっちゃうよね。今回、先週ですね、土曜日に上げさせていただいた曲は、リスキーからやらせていただきましたが、何の曲でしたか？アルバムリスキーから、ホーリーナイトに、口づけをです。キスですよ。口づけね。そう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 。ここをこうやって言ったらキツネが武藤になっちゃうからね。武藤ではない。いや、武藤大好きなんでね、ちょっとやろうとも思ったんだけども、今回はこっちへ行きました。はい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 。ちょっと不快に思われた方はコメント欄に。傷つくんでね、あんまりね、そういう言葉は。嘘でもよかったよってことをね、書いていただければ、私の心がほっこりしますんでね。はい。では、いつも通り解説の方に移らせていただきます。行っちゃうの？ウィキさん片手に。そうですね、ウィキさん片手に。今日は両手で持っちゃう。両手で持っちゃうとね。はい。はい。いいですか？行こう、行こう、行っちゃおう。行っちゃおう、行っちゃうしかない。まず、今回収録されている、ホーリーナイトに口付けを。はい。ですね。こちら、リスキーというアルバムに入ってるんですけれども、こちら4作目のアルバムになります。1990年。発売です。リスキーですよ。リスキーは俺好きだよ、比較的。リスキー俺も。リスキーのアルバムは結構好きですよ。まあなんかもういいよ。収録曲としてはやっぱりギミアラブとか、まあこの辺もライブでも結構定番になってますね。そうだね、そのあたりはこうね、ライブジムでもね、結構演奏されてたから、ギミアラブとかはみんなおなじみだとは思いますね。あとホットファッションとかも好きですね。そうですね、それもライブでね、やります。やってますね。あとね、愛しいというグッドナイトっていうのは、いいね。またシングルからは考えられないぐらいにね、その時代の大バラードですよ。そうですね。あとはまあ、ヴァンパイアウーマン。いいな、全部いいんじゃ、結局って。まあ、じゃあ、リスキーの話はこの辺りにしておいて。そうそうそう、置いてきましょう。今回やったのが、ホーリーナイトに口づけをという曲ですが。大好きなの。大好きなの。俺、これ大好き。大好きなの。なんか、もうギター、最初のね、ギターソロ、ギターからもういいね。あの音がもう入っただけでテンション上がっちゃう。なるほどね。大好き。例えばさ、じゃあカズに質問ね。はい。曲って結構なんか夏のソング、要は夏のビーチ系のソングとか、なんかそういう何系とかってあるじゃないですか。ありますね。卒業系ソングとかあるじゃないですか。この曲って何系ソングだと思いますか。ラブソング。ラブソング？ラブソングでいいですか。二人の旅とか宇宙。ラブソング。ラブソングでいいですか。何回ない。でもなんか歌詞的に言ったらさ、別々に過ごしたとかフレームで言ったらさ、何回いないだとか、そういう歌詞が出てくる。出てくるね。いや、今ちょっと全部をまとめた4、5分の曲をまとめれる頭は俺には今のところない。だから、ウキさんよろしくお願いします。なんだと思う？ラブソングじゃん。ラブソングでいい？サビはラブじゃん。ファイナルカズニ？あ、ファイナルカズニね。ですね、一応ビーズとして、はい、位置づけとしてだよ。ビーズの2人の位置づけとしては、初のクリスマスソングらしい。まあホーリーナイトって言ってるぐらいだから、そうホーリーナイトですから、シンプルにそこを考えればよかったのか。そうそっか。ただ今カズニが言った通り、ただいいもん。はいはいはい。クリスマスに限定しているわけではないよと。そっかそっか。要はクリスマスソングというふうに作ってはいるけれども、クリスマスに限定してるわけで、いつかのメリークリスマスみたいにクリスマスに限定してるわけの曲ではないと。はい。だからメンバーによると、ホーリーナイトっていうふうには言ってるけれども、特別な夜を意味してるわけであって、別にクリスマス自体を指してるわけではない。なるほど。という意味合いらしいです。そういうことなんですね。なので、ラブソングというのは、まあ、遠からず近からずかすってるみたいな。まあ、私も、少なからず正解は入っていると。そうですね。そういうことなんですね。だってびっくりしたのか。はい。びっくりしちゃった。はい、びっくりしちゃいました。ビッグマーク出ちゃう。ワオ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 ってなったら岡田さんになっちゃうからね。バビョンってなっちゃう。バビョンってなっちゃうからね。
うん、まあじゃあ何がバビオンかっていうと、うん、いやバビオンのことは簡単なんですけどそこには書いてないはずだ。なんでそこのリスキーのウィキペディアのところにバビオン書いたんですか。 そうだね、その頃に岡田さんのギャグやってないから、まだね、バビオンの解説じゃないってことで、うん、岡田さんのことは今関係ないから、うんうん、いや岡田さん好きだからいいんだよ、うん、でもそこには書いてない、そこには書いてない、ごめんなさい、はい、あのホーリーナイトに口づけを自体の曲のメロディーっていうか、構想は、はい、あのセカンドアルバムのオフザロックの段階でも終わったらしいです。あ、できてたんですか。ってことはもしかしたらオフザロックに収録されてたかもしれない。オフザロックに入ってるとなると合ってたのかな。いや俺はねリスキーでよかったよかったと思う。俺も、まあ、リスキーでよかったと思う、うんうん、けどオフザロックの頃から存在をしてたらしい。できてたんですね若干。うん、うんでこの曲自体は、はい、リスキーのアルバムツアーでは演奏されなくて、うん、ってその次 の、 あのライブジムのプリジャー91、はい、あの時に演奏された。いやそれだって映像で見たことないじゃん。もう本当にいつ円盤化してくれるんですか、まあね、切にお願いいたします。そうですよ、お願いします。本当にされていない映像化、はい、ぜひともお願いします。ヒゲ2人そんな特別な夜を意味するホーリーナイトということで、モータウン風な曲ということで、ああ、うん、うん、まあそうですよね。なんかあのメロディーの感じとかは、うん、確かに冬っぽいというか、そうですね、雪っぽいというか、暑い時期ではないことは確かですね。うん、まあ暑い時期だって言ってホーリーナイトってタイトルがおかしな話になっちゃうからね。まあそうだね、うんうんうん、ただねあの、はい、僕が着目したいところとしては、はい、クリスマスソングって、うん、はい、あるものを入れるとクリスマスソングになっちゃうんですよ。それは音的なこと。そう、音的なこと。出る。そう。お、鈴の音とか、はい、あとは、うん、あの鐘の音、はい、ああいうのを入れると、いやそうですね、自然にグッとそういう雰囲気が出るんですな。クリスマスっぽくなります、はい、例えば、うん、なんか急にイントロとかでシャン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 、もうそれ入るだけでクリスマスソングと思っちゃうね。思っちゃうよ。思っちゃう思っちゃう思っちゃう。とか結構アップテンポの曲でも、うん、なんかティンドンカンドンティンっていう感じでベルの音が入ると、ね、まあ一歩間違えるとのど自慢になっちゃうけどね。まあそうだね。でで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 、ね、吉田常光みたいになっちゃうから、ね、ね、今噛んだけど吉田常光って誰だって話になっちゃうけどね、うん、昔の師匠なんだけどね、うん、昔のあの審査員のあの金のなす人なんだけども、うん、それはいいの、いっぱいゲッツね、はいはいはい、まあっていう感じで、うん、鈴の音とかベルの音を使うと、うん、はい、まあ、クリスマスっぽくなるよっていうのは、まあ、作曲者の業界の中では、うん、まあ、有名なお話、うん、それを使うだけでグッとクリスマスになっちゃうわけです。そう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 、うん、けどこの曲ね使ってないんですよ、はい、使ってないね。そう、ベルの音も、うん、鈴の音の音もあまり使ってない入ってないですか、うん、なんか、うん、やっぱりさっきも言ったけど、うん、ちょっとモータウン風な曲っていう風に、はい、松本さんはおっしゃってるらしいんですけれども、うん、松本さん、まあ、やっぱり何、うん、て言うんだろう、うん、打ち込みのね、はい、なんかリズム感だったりとか、うん、あとギターの「テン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 」のあの感じとか、あれが気持ちいい、あれがやっぱこう何て言うんだろう、ホーリーナイト感を出してるのかなとは、うん、そうですね、思いますね、うん、僕としてはね。だってギターだって楽しいでしょ、あれ。ギターはね、最初から楽しいでしょ。楽しい、あれ。あれは楽しいよ。聴いてても楽しい。楽しい、うん、ただ、あの再現は難しかった。そっか。うん。雰囲気出すの難しかった。あのなんかこう、跳ねた感じ。ああ、そうだね。にゃんにゃんにゃんみたいなさ。でも、やっぱいいものができましたね。いいものできましたね。できましたね。はい。で、今回はですね、はい、撮影も、あ、結構合成とかにね、こだわっていこうかな。合成と言いましたら、私たち初めて間もない2曲目か3曲目ぐらいにお送りさせていただきました、ボーイズインタウン以来の完全合成ですよね。そうです、完全合成ですね。ですね、もう結構なんかすごい前のように思えるね。で、もうだいぶ昔な感じがね。あの頃は撮影もトークも今ほどなんかこうね、ちょっとまだ、ブレがあるのかな。いや、ブレなんてないよ、一生懸命やってたの。ブレはない。ブレはないけど、まだ定着してなかったって言えばいいかな。そうそう、定着してない。俺らも方向性を見失いかけ、うん。うん。どこだ、まあ、まあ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 、そういうこともありました。もしよかったら、あの頃のトークとかももう一回見ていただけたら。ね、見ていただけたらね、ありがたいなと。あ、パパパパ。うん、はいはい。確かあの頃ってさ、うん、I mean love とかも外で撮影したんだよね。そう、そしてほらほら、俺がちょっとでも演技するのも恥ずかしかったっていう話。そう。まあ今となったら全然どうでもいいですよ。うん。その恥ずかしいとかもうないですよ。もうそれだけに関しては、ちょっと若干慣れてきた。慣れてきたよな、みたいなね。演技していきましょうよ、みたいな、ね。どうでもいいって言葉は語弊があったね。どうでもいいってそういうことじゃないですか。うん、慣れてきたってことですね。慣れてきたってこと、はいはい、そうです、ね。はい、よろしくお願いいたしました。そしてこれからね、うん、雪が溶け始めるので、そうですよ。外での撮影が増えてくるかなと思うので。アスファルト、ないアスファルトさんたちとか、吹きの塔が、もう、
宮坂ですになっちゃうからね、はいはいはい、神々でしたっていうね、まあそういうアスファルトとか、うん、まあ、あの草原とかね、うん、そういうところでこれから撮影とかできるかなと思っているので、そうですね、うん、もうぜひともね、そうですね、あの、いい撮影をどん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 していきたいなと思ってます、ね、顔は変わんないですからね、これ以上あの、ね、かっこよくなれよとかっていう注文は無理ですから、無理ですから、うん、でもいい景色はいいのは撮れるはず、撮れるはず、人は変わんないですけど、それは当たり前じゃないですか、2人なんですよ、ね、2人、ヒゲ2人だから、そうですよ、ヒゲ2人だから、そうだよ、うん、もうね、もう、もう、うん、あ、うん、ありがとう何がありがとう何に対してありがとうなんですよ、見てくれてありがとう、見てくれてありがとう、見てくれてありがとう、はいはいはい、まあまあそんな感じでね、あの、ね、撮影とか、まあ、合成とか今、うん、部屋の撮影が多いですけれども、はい、まあ、雪が溶け、うん、まあこれからそういう風に芽吹いてくると、そうですね、緑が芽吹いてくると、お外での撮影もちょっと増やしていきますね、そうです、今後ともね、なんかこう花の香りとかはね、いい香りも漂ってくるのかな、そういう中で撮影もミツバチさんたちと戯れながらね、キャッキャッキャなんつってね、うん、たまになんか刺されちゃったりなんかして、そうだね、そんな撮影もお送りしちゃうのかな、いや、ね、それはちょっとやりです、うん、トークで聞けるかもね、あ、そうです、あの時ミツバチ刺されたんだよね、うん、とかって、ね、若干3分ぐらいのところで刺されてて痛がってる絵もありまんつって、そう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 、出てこないよ、怖い怖い怖い、うん、そうそうそう、なるべくそんなことも送りたくない、だけどさ、アイミンラブといつめりだけか外で撮影した、あとこの前やらせてもらったナイトバードを2番からのとこだけ、あ、そうだね、一部のところで撮りましたね、そうだね、うん、そこだけはちょっと、まあ、外っていうか室内だけど、うん、でも外に出たっていう意味では、そうだ、外に出て撮影したっていう意味ではそうだ、そうですね、そうですね、うんうん、そんな感じですね、そんな感じですね、はい、まあこれからもそんな感じで撮影とか進めていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。あとはあれかな、うん、歌とかの話とか、ああ、そうか、まあ歌っていうかね、この歌は本当に昔からよく僕自宅で歌ってたんです、あ、好きって言ったもんね、好き、いや本当にね、あのイントロからあのギターが入ってるだけでね、うん、気持ち悪いかもしれないけどにんまりしちゃうのよ、まあ、にんまりしちゃう、にっこりしちゃうのその流れであの A メロがさ結構しっとり、あんまり音が入ってない中で稲葉さんの歌が入るじゃない、そうだね、あの辺も俺好きなのよ、それは別に他の楽器さんたちがないから好きとかじゃないよ、うん、なんかあの歌い方とかあの声がもう大好き、あの楽器がね、そう、こうすごい騒がしかったのが、そう、ビンビンビンって下がって、そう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 、そのとも、うん、なんかいないかってこの入る感じね、 そしてあの稲葉さんのフェイクのさ、うんとかあーとかっていうのは、まあ今でもありますけども、うんうん、ああいうのも好きだし、うんうん、そしてあのなんていうの、歌詞カードに載ってないちょっとね隠しアイテムじゃないけども、うん、ちょっと稲葉さんがこう言ってるようなところも好きで、うん、そこら辺もちょっとちゃんと一応調べて完コピをさせていただきましたね、その辺もちょっと聞いていただければと思います、はい、そんな感じかな、歌の方は、そうですね、はい、あのまあ、うん、先週の土曜日出してますので、はいはい、あの概要欄に曲載せておきますので、はい、ぜひリンクからもう一度見ていただき、はい、うん、もう一度見ていただいた方も、うん、あ、もう一度見ていただきたいなと思います。もう一度どころじゃないもん、多分10回でも20回でも30回でも100回でもいいんですもんです、ね、何回でももう、ね、もう飽きたよというぐらいまで再生していただければと思います、うん、このトークを初めて先に見たよっていう人は、まあまあぜひぜひ前回の、そうですね、このトークを、ね、最初に例えば YouTube さんでね検索した時にこのトークから見ましたよっていうことがもしかしたらあるかもしれない、うん、そしたらこの人たちは何のことを喋ってるんだと、分かんないよ、ね、撮影ってなんだということもあるかもしれませんから、うん、私たちやらせてもらってるんです、カバーを、 B さんのね、うん、そこで概要欄の方から飛んでいただければ、演奏の方も兼ね合わせで 見ていただければと思います。噛んでますけども、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今回はこんなところですね。うん、そうですね。はい、見ていただいてどうもありがとうございました。よければ、チャンネル登録、ポチッと押したら登録済みになります。いいねの方も、押してほしいね。コメントも、どんどん、みんなから待ってます。フォーヒゲ二人、はい、あ、お疲れ、ああお疲れ、またなんか俺やらんきゃいけないの、うん、やって、なんか今日なんかタカちゃんやってほしいな、無茶ぶりきた、うん、なんかやってほしい、ちょっと待って、考えるのにちょっと時間もらってもいい、マジ考えるのにちょっと時間もらってもいい、なんか時短じゃない、時短だと短い料理みたいになっちゃうから、なんかね考えてる時間があるみたいよ、ちょっと待ってね、なんかでもね、やってくれるみたい、俺はちょっと期待している、なんか入るつもりみたいよ、なんか似てる似てないとかじゃないのよ、タカちゃんがあの俺がいつもやってるところをタカちゃんがやるってだけでみんなちょっとそれだけでいいんだから、なんか貴重なところが取るじゃない、なんか出てくると思うよ、似てる似てないじゃないかも、来るのかな来るのかなかも、ごめんなさい、あの、はいはいはい、似てないの前提で、あ、いいのよいいのよいいのよ、それ分かってんだから、炭治郎置いてかないでくれよ炭治郎ねずこちゃん
い、ということでね、これは俺から言うのもさ、詳しい方はタカちゃんの方だから、ちょっと恥ずかしいかもしれないよ。自分がやったモノマネを何なのかここで言って終わろうか。うん、はい、鬼滅の刃より、うん、吾妻善逸が、泣きながら炭治郎を呼ぶシーンの声真似でございました。うん、はい、ありがとうございました。似てたねー。似てねえだろうがよ。うん、またこういうこともあるかもしれませんけども、今回はタカちゃんがお送りしました。バイバイ。バイバイ。もういいよ。ブラボー。ブラボーじゃねえ。